これまでも今の状態であれば、今日来たような、通訳の方、手話の方というのは必須で、はい、それがないとコミュニケーションを全く取れないということですか。はい、あと口話、あの口の話すと書いて口話を読むっていう口話術というのがあるんですけども、それとかまたそれに対する謝罪の言葉はまだ聞けてないんですが、どういうことですか、どういうことですか、あのな、まだ手話通訳終わってません。何を謝れと僕まだ手話通訳終わってませんよ。全部を聞いてからの方がいいんじゃないですか。は、いや僕は今おっしゃったことに際して話しているわけです。何を僕がミクちゃんにあの謝る。目と目を見てやりましょう。僕の講話をしてください。あのそういうふざけたことやめてもらえませんか。あの科学的な検査がそこに出てるじゃないですか。聞こえるというね。あの皆さん本当に申し訳ございません。あのもう質問結構です。結構じゃなくて聞きたいことは、次の方いらっしゃったらお願いします。一人の少女のチャンネル登録お願いします。